高300円一周です。首都高300円一周です。今日は大国に向かってまいります。今代々木 PA です。で、なんかこう OK、ちょっといつもとカメラアングルとかもろもろ違うんじゃないかなと思うんですけど、まあ、今日はいろいろ実験していこうかなと思いまして、なんか実験しようと思うと、まあ、ある意味いいんですけど、あのなんだっけ AI ボックスが何かお見せしようとするとうまく動かないですよね。今もうまく動かないです。よくわかんないです。で、今日は2つあって、あのカメラフィルター、前に買ったやつまだ何種類かあるんで、何種類かっていうかあと2種類あるんですけど、まあ、ミストフィルターとかいうやつをこう試したら、まあ、世の中どんな感じに映るのかなというのをやるのと、あとは今回はあの冬のオープンドライブ、をめっちゃ楽しみたいということで、あの防寒着みたいなのとかいろいろセットアップしてきました。で、あとあのカメラアングルも変えたのも、なんかあのフルオープンとかなんか技出すんだけど、フルオープンの状態なんだかなんだか分かんないんで、今までのあのカメラアングルだと。で、自分の姿を映すのはあまり好みではないんですが、まあとはいえわけ分かんなすぎるんで映すかと、まあそういうことで、このカメラアングルどうなっかなっていうのをちょっと試してみたいと思います。今日は、まあ、タラタラ行きたいので、うん、小崎の方からぐるっと回って湾岸行ってみたいな、まあ、結構おゆるりした方向で行こうかなと思います。で、大国を目指すという感じになります。今日の計画としては、あの、まあ、前半がのちょっと C1 とか、あの湾岸行く前は、まあ、湾岸行く前に、まあ、ちょっとこういうことやってますみたいな、ちょっと技術的というか、まあ、そういう説明をして、で、湾岸入ったらもうあの外気浴を楽しむと。で、外気浴を楽しみながら、もうめっちゃあの外気浴、冬外気浴すげえじゃんって思った、あの、ちょっと長野に行ってきたんですけど、ちょっとその思い出話なんかをちょいちょいしつつ、だらけるみたいな、まあ、ちょっとそういう感じで行こうかなと思っております。いや、音どうなるかな。いろいろ喋ってこう、テストテスト。こういうあの音が取りづらいところで、ちょっと新兵器今回投入しまして、うまくいったら音がすごい、こう音声がすごいクリアに取れてるみたいな、まあ、そういう感じなんですけど、まあ、まあ順を追ってまず説明すると、まあシステムというか、あれデバイス的には、まず防寒着、あのいろいろ買ってきまして、あのまあ新宿にあのモンベルドンとあるんで、であの登山道具ってまあなんか結構防寒着強えだろうということで、防寒着買ってまいりまして、何買ったっけな、まあ、まずあの超このあの多分映っていると思われるなんか帽子不必要にすごい強力な帽子で、こんなのいらねえだろうと思ったんですけど、今これほかほかですわこれ買ってきてよかった。このなんかあのもうこう北に住んでるこう北方騎馬民族とかがあのつけてそうなこの帽子おかおかですわ。で、あとまああの結構お高めの普段は買わないようなあのなんか冬のサイクリング用のあの手袋みたいなのが良さげだなと思って買って、で、あとはあの今まで青森出身なのに青森でそんなの着たことねえよっていうのがあのインナージャケットってやつ、ジャケットにジャケット重ねるみたいな、上着みたいな、超厚着みたいな、やってみようかなと思って、で今それやってて、まあ、今のところ快適ですね。で、言うまでもなく、フルオープンです。あ、でもシートヒーター使ってない。すげえな、シートヒーター使わずにこの暖かさなのか。ちょっと、大黒からの帰りの時は、シートヒーター使おうかな。ちょっと比較したりとかしようかな。あとなんだっけ。
のジャケットでしょ。ああ、なんだっけ、なんかブランケットみたいなやつ、なんか最強っぽいやつでブランケットめっちゃ期待したんですけど、どうかなこれ、どうかなちょっと涼しい、こいつちょっとしたらシートヒーターをつけると十分に能力を発揮するかもしれない。でちょこっと代々木 PA に来る途中でもうすでに脱落したやつってのがいて、それがなんかあったかあったかシューズでもない、なんかすげえこう冬用のだなんかダウンジャケットのスリッパみたいなやつで、スリッパと違って全部こう足覆っちゃうようなやつで、これはもう絶対あったかいだろうと、足先これで完璧だろうと思ったんですけど、速攻で脱落したのはちょっと私靴に関する、知識など全然なくて、で靴の底ってやつが寒さに対してすごい絶大な効果を持ってたんだなと全然知らなかったあったかいにはあったかいんだけど、上の方とかなんていうのね、靴の上の方とかは絶対なんかダウンジャケットのスリッパみたいなやつが全然いいんですけど、ブレーキとかに触れるところが寒っと思って靴に戻しました。普通の靴です。なかなかなーって、ドライブ用の靴ってこれ結構探して、結構底が厚い冬用のブーツって、なんかブレーキに引っかかんないですか？足。なんかそれでちょっとヒヤッとしたことが、まあヒヤッとでも大したことないですけど、まあちょこっと、ちょこヒヤぐらいのところが、まあ何回かあったんで。これで、まあまあそういうことがあったんで、なんだっけ、ダメだと、早速脱いだという感じになります。で、湾岸線だからこっちか。オッケー。ちょっと遅かったな、車線切り替え。ちょっと慣れないところもあり、車線変更が遅かったような気がします。次回以降の戒めとしたいと思います。で、まあ防寒着はそんなもんか。ああ、いや手袋もやったでしょ、うん、まあそんなもんだな。まああとはまあなんか始まったばかりに、ドライブ始まったばかりなのにマシンガントークで全部喋っちゃうと、まあ、なんか全部カットしなきゃなんか間が持たんなと思ってカットしちゃうんで、やめときます。で、僕タラタラ行くんで左に寄ると、はい、しばらく大丈夫なんで、こっちでタラタラ行くと。あ、どうだったかな、湾岸線横浜に行くのってよく考えたら右側じゃなかったまあそのうち2車線に変えなきゃな。あ、で手袋が、これも大丈夫かな、なんか慣れない。すごいびっくりしたのは、そのモンベルの手袋、タッチパネル対応って書いてあって、マジかとか思ったんですけど、ちょっと指先とその、なんかトンネル、あ、指先の隙間みたいなところ、ちょっと間あるんで、空間があるんで、いやこれは無理だろうと。でそんな手袋と指がぴったりするようなやつってなかなか、そんな巡り合いってなくねと思って、いや無理だろうなと思ったんですけど、いやなんか空間が空いててもタッチ反応しましたね。なんか静電気通るようになってるんですね。いやということで、まあさすがモンベル様。いやでもな、フルオープンはな、いやどうなんだろう、ちょっとバランスを模索していかないとな。厚着をすればするほど風を感じられなくなるんですよ。だから爽快感が減るんですよ。だからフルオープンなんとしても、まあ、別にちょっとうるさい程度で意味がないんですよね。いやとはいえな、ちょっとまあオープン外気浴ロマンをまあ感じてしまったわけですよ。冬すげえなと。
冬ってかオープンカーの冬のオープンカーすげえなというふうに思ってしまったわけですよ。まあこんなのはあのオープンカー買って1年目だけなんですかね、わかんないですけどね。うん、この手袋の違和感はこれは慣れなんだろうか、慣れの可能性もある。なんか結構でも力入れて握っちゃってて、今あの手袋を押したとなんか親指疲れてるんですよね。運転もちろんできなきゃないんだけど、どうなんだろうな、難しい。で、AI ボックスが今回は完全に失敗しております結構初めてかもしれない。Bluetooth で結構接続してるんで、今回 iPhone といろいろその関係もあるかな。そうそう、あとは、デバイス的な話で、あ、そろそろか、1、2、3、 OK。 いや今日車少なくていいな、今日車少なくて最高、まあまあとにかくデバイス的な話で、なんだっけ、 Zoom F2 またおもちゃ買っちゃいまして、やっぱ九十九里の編集してて、九十九里の動画の編集してて、なんか BGM 乗っけると音ちょっと声ちょっと弱えなとか思って、いや、まあ声なくてもいいんじゃないかって言われたら、そうね、ごめんねって感じだけど、でまあいろいろ調べてたら、その32ビットフロートレコーディングなるちょっとこう新しめのハイテクがあって、でまあそいつのおかげで、まあ風切り音とかもう最強だよみたいな話があったんで、じゃあそれ思い切って買っちゃいました。Bluetooth ついてるちょっとお高めのやつ、Zoom F2BT、 黒、なぜか黒ちょっと安かったんで、なんで 色違いでなんで高くすんのって感じなんですけど、そういうのがあったん で、これどうだっけ、まあいいや適当に車線移行しとくか。それを買ったと。で今回はちょっとひょっとしたら比較で、なんだっけ、今までのこう頑張ったレコーディングと、音取りと、なんだっけ F2 でどう音質が違うかみたいな、やってみるのかもしれません。やってみるか。テスト。まあテストって2回行ったんで、どっちかどっちかをどっちかで音をつけるんだと思います。もしくは BT2 から音取ってきて編集するところで途中で挫折してでもへこたれたっつってもう嫌だっつって結局使わないのかもしれないです。まあしょうが、おーどうした、結構なんか混んでんな。右の車線行った方がいいのか。いやしかし右の車線も混んでるしな、車線移行したくないぞ。で大ピンチなことに雨が切れてしまった、どうしよう、まあ、どっかのパーキングエリアに泊まるか。だから普段使わないようななんかしょぼいパーキングエリアにちょっと泊まって雨舐めてみたいな。ちょっとねこの手袋は運転はできますけど、雨をひょいって舐めることはできない。まあまあ運転中に手袋脱いだりとか器用なことすればいいんでしょうけど、ちょっとまだやめとくそういうのまだやめとくおっとっとっと、入れてあげます。はいはい、お疲れさん。11月ね、11月首都高一周できなかったんですよ。確か一周はできてない、一周はできてない。九十九里行くときにちょっと通過しただけ。まあ朝の首都高ってのも良かったですよね。朝の C1 ってのもかっこよかったですよね、あれは割と気に入った。ND フィルターが結構いい感じだったんじゃないかなとか、まだなんか知ったかぶったことを言いましたなんかカメラ撮影についての動画なんか作ってほしいみたいなコメントで、ご要望を珍しく2ヶ月前ぐらいにいただいておりまして、そのうちやりたいなと思ってるんですよね。なんか寒いなって思ったら理由分かってきた。分かってきた。
モンベル悪くないギアが出てきた。あのすげえあのブランケット適当に膝の上に置いただけなんで、なんかあのブランケット浮いてる。あのなんだっけモンベルのやつ、なんかあのちょっとボタンみたいなので、あの止めてスカートみたいにできるんですよ。多分スカートみたいな感じにすればもう完璧だと思う。で足の方をなんかあのこれ邪魔にならないようにちょっとゆったりめにやるみたいな、そういう、おっと左、おおで合流してくる、大丈夫か、あ合流してくるね、はいはいはい、 OK。 じゃそういうことをすると結構シートヒーターもなしにしばらく行けてみたい。あの今の段階でシートヒーターできれば使いたくないんです。あのシートヒーターの今の段階で投入できればしたくない理由は、あのこれから寒くなってくるんで1月2月の寒さに耐えるためにこう余力を残しておきたいんですよね。あのああ今日寒いけどさらにシートヒーターオンみたいなので、これで2月も乗り切ったぜみたいな、そういうやつがいいんですよね。でこれでこのまんまだな、はい。で、大井ジャンクション、なんだっけな、大井パーキングエリアみたいな、サービスエリアみたいなのなんかあった気がするな。なんかこのここら辺にあった気がするんだよな。でここ大井南だからもっと先だ。はい、大井。多分この動画だと初めてじゃないかな。大井パーキングエリアみたいなの泊まんの。撮影してない時に泊まったことはあった。何回かお世話になりましたね。あーちょっとトイレも行きたくなってきたな。ちょっとおトイレも結局行っちゃうか。今サービスエリア入るときに減速しちゃったんだよな。ちょっとあれな、なんかあのサービスエリアってあの分岐に入って本線から完全に離れた後に減速しないとなんか迷惑になるんですよね、確かね。あー結構空いてるや。珍しい、今回一発で止められるんじゃね。はい、珍しい、はい、ということで、OEPA か、お出てまいります。ちょっと設定変えました。手袋はあの普段のというか薄めの手袋に変えて、であとはあのあれ帽子も普通のに変え、普段のに変えました。普段のというかまあまあ普段の夏用というか、でいやとにかく今日少ないな人が。あーで帽子がね、まずね帽子これはね、あーやっぱこの外気浴これ風大事やからな。寒さとこれ裏腹なんだけど風大事やからな。こうあったかいんだけど、あの体はすげえあったかいんだけど、いやー頭とか風気持ちいいみたいな、ちょっとそういう設定にしていかないといけないですよね。あーでもなーちょっとなー分からん、あー難しい、これちょっと今日1日かかって判定ですね。まあただ大黒まで、あこれこのままでいいな、 OKOK、 大黒までちょっとこれで行ってみますわ。でまあ、今日大黒行きたかったのは、まあ、大黒普通に行きたかったっていうのもあるんですけど、あの大黒に至る湾岸のこのストレートっていうのが、ストレートをタラタラ行くっていうのが本当にあの気分いいなと、最高だなと思いました。で今回は湾岸を選びました。まだこれなんかトンネルゾーンみたいなのがずっと続いてから美味しいゾーンみたいな、ただまっすぐみたいな、そういうところに行くはずなんで、まあなんかそこまではちょっとこの風を楽しむことにします。
ここフィルター的にはとても期待してます。こうキラキラっていうフィルターなんで、この羽田のキラキラっていうのが あそうだった、チャンネル登録者数700、ありがとうございます。引き続きよろしくお願いします。パレードって設定にするんだった、これ。まあ、そういう設定なんで、空港全体がいつも通りのライトアップですが、弊チャンネル700を祝福してくれております。まあ、そういうことで、このトンネル越えたあたりでいい感じのゾーンになるんじゃなかったっけ、工場ゾーンの。いや、モンベルのブランケットはなんかスカート状にしたらもう完璧になりました。多分これチートヒーターと組み合わせたらいけんじゃねえかな、冬も。これはちょっと僕が先に入って、検討の結果、なんだっけ、まあ、レインボーブリッジの先のパーキングエリア名前忘れちゃった。あそこに行くことになりました。あそこ久しぶりです。でこれで、一旦こっちに寄って、はい。なんか GoPro のバッテリーが切れて途中で撮影切れてた疑惑があるんで、大黒とか映ってねえかな。なかなか撮影まだまだ難しいですね、安定させるのは。まあということで、まあ今もちょっと、ちょっとな、なんかカメラの斜めとかになってるかもしれない。まあいいや、なかなかあれを変えればこれが良くなったり悪くなったり、なかなか難しいですね。これもう一個、これで、右から寄るから右に寄っときゃええやん。はい、OK。 でも中央道のその帰りの外気浴良かったのは、なんかとにかくまっすぐな高速って最近面白くないなと思ってたんですけど、中央道ってまあ割と変化はあるところだとは思うんですけど、とはいえまっすぐっていうか、大体まっすぐというか、あんまこう頭つかんなくても運転できちゃうとみたいな緩やかな道をオープン回帰浴みたいな感じで、セットアップして、あともう左端の車線をもうタラタラ走っていくっていうのがすごく気分よくて、中央道が気に入ったし、それもあってこのまっすぐなこの今回のこの湾岸の道も走ってるわけですよ。今すっげえ風吹いてますけど、これがどうなるかですね、音的に。でさっき残念なことを発見してしまったんですけど、F2 の方のマイク、今マイク2つつけてるっていう、なんかお前どこの芸能人だよみたいな感じなんですけど、つけてて、F2 の方のマイクのウィンドウブロッカーがなんかどっかいなくなってますね、気がついたら。ちょっとこれも対策考えないとな。いろいろやってみると問題ってのは出てくるもんですね。そして大黒の計算を見れたのはなんか一つ土産というか、って思いました。モンベルのブランケット、なんか調整難しいそしてモンベルブランケットに気を取られることによって運転がおろそかになってはあかんという、このね。しかし今日運転自体は何もないな。なんか工事渋滞みたいなのも
あのさっきちょっとあの大国に入るときにちょっと映ってるかわかんないですけど、あの大国入るときにちょっと工事渋滞らしきものが、おーおーおお風すぎやあったんですけど、俺は今日はレインボーブリッジが見たく見たいしといたいんだよ。それまでバッテリー持ってくれよ、頼むよゴーポロちゃん。あー車線警告食らっちゃった、やっちった、残念、今回は車線警告食らってしまいました。なんか今シートヒーターをフルオープン警告してみました。ちょっとやりてえなと思った。あのシートヒーター1です。いや我ながらちょっと速度安定しないな。別に速くなくていいけど速度安定させたいよな。もうちょっとな、ちょっと遅、今下がりすぎだな。でもなんか後ろの人別に俺を置いてかないんで、後ろの人もたらたら行きたいんでしょうね。俺この首都高だと今相当遅いよ。あーなんかシートヒーターは必須かもしんないですね。なんかやっぱ背中からのこのじんわり感みたいな、あーこれが掛け口なんだな。あーでこれと風を同時に味わうみたいなのが、あーまあ少なくとも僕はそうみたいです。そんな気がしてきました。あーまあ、ゆっくりと堪能してまいりました。このオープン外気浴、あの中央道のそのあのなんか先帰ってくる時みたいなところと比べるとあれほどじゃないですけどね。いや結構いいですね。あの帰りたくない感があります。さっきこう撮れてたかな、700チャンネル登録者数700ありがとうございます。パレードって設定だった、設定でやってたんですよ。まあもう一回やるわ。早くありがとうございます。引き続きよろしくお願いします。イエーイ。ちなみに700まで行ったんですけど、あのおじさんのおじさんがただなんか旅してるみたいなチャンネルとしては700結構頑張ってる方だと思うんですよでなんかちょっと僕参考にした某チャンネルがあって、そのチャンネルだと確か600ぐらいの段階でなんかあの視聴者の皆さんとちょっとあの旅行先で会ったりとかそういうイベント発生してたんですよ。俺もそんなことになるのかなとか思ったんですけど、なんもないっすねあのぼっちはぼっちです以上ですYouTube 開いてもそういうことにはなんなかった。だから YouTube 開くとね、あのまあ、ちょいちょい面白いことが起きますよそのうち言うかあの想像しないことが起きるこれはちょっと先に、俺が先に行っちゃおう。俺合流は、はい、俺が先に行っちゃって後ろに入ってもらうと、はい、まあ、今のは よくできたんじゃないでしょうか我ながら。いや今のトンネルの坂結構踏まないとダメなんですね。なんかあんまり踏みすぎたらやべえやと思ったんですけど、緩く踏んでたら全然速度が伸びなくてびっくりしちゃった。あー油断なんでな。まだ多いパーキングエリアのか、ちょっと多いパーキングエリアでまた止まってすげえな。ちょっとチェックしたいことが出てきたな。あちょっとチェックするか。大井の上りは止まったことないかもしれない。これは初かもしれないな。大井上下止まっちゃった。止まれるかな。閉鎖はされてないと思うんだけど、閉鎖はされてないと思うんだけど、駐車場足りんのかな。あそっ
ここでこの車が止めて、で開いてるのとか開いてない疑惑が、あの車が黒い車が入ります。でうちの子はまあ路脇に止めるって手もあんのか、あの前の赤い車みたいに。いや1個開いてるじゃん。あ、いや1個だから2個開いてるじゃん。2個開いてるじゃん、全然開いてるじゃん。やったぜ。ご視聴ありがとうございました。このチャンネルでは、旅、ロードスター中心に発信していきます。心をオープンカーのように開いて、いいね、チャンネル登録お願いします。